応援してね。通常動画では全編を紹介しています。かわいいひなを応援してあげてください。チャンネル登録とグッドボタンでお願いします。
スズメたちを応援してくださる方はチャンネル登録お願いします。次の動画をお楽しみに。